大祓い言葉によって過去、現在、未来まで全てが払われるのでしょうか。こと心はその時に変わっても意味も変わるので、自分にとっての心でこと心ですか、ということでご質問があったんですけども、はい、それは過去も未来も今も一緒だもん、全部払われちゃう、当たり前のことです。全部払われる。だって私たちの中に初めからこの雨の御中の主の神様、天津神が鎮座している、それを守ってきたの。神社神道というのは神王からこれを一貫の命を祭り、いわゆる祭神儀礼によって伝えてきたんです。言葉化はしてこなかったので、どうしてかって言ったらできないからです。言葉化はある世界だから、ぜひ全部払われます。それが大払い言葉、もともとないんです、初めから。ただ私たちはどうしたって出てくる、出てくるから、それを放念して初めの命に戻る、これが道なんです。茶道、華道、柔道、空手道、合気道、居合道、道という道は全部実は大払い言葉です。だからこの祝詞の中で何が大切かっていうと、大払い言葉が神職ですよ、神職は、神主は大払い言葉一貫相乗できたら他の祝詞は必要ないって言われてる。そのぐらいに大払い言葉は重要です。何よりも天の岩戸祭祀、天照大神様は岩戸に入った時に神社の祭りが生まれ、そして払われた状態、それがあっぱれ穴もしろ、穴さのし、穴さやけおけ、これが大歓喜の世界ですね。だからそれがもともと私たちの本体です。で、目の前も全部そう。ただ残念ながら私たちは自我が出てくる。だから自我は払うことができるというのが日本の文化の根幹です。もうおっしゃる通りで、過去現在未来は今の世界、魂の世界ではないんですね。あるのは永遠の今だけなので、だから大祓いの言葉を唱えたら全部払われます。はい、先生のこの永遠の今、これなんです。これが神道、今先生がおっしゃった今なんです。だから雨土始めの時は今なんです。神道の概念で中今ってありますね。全くその永遠の今で、常に今なんです。雨土始めの時は今、これが北畠近草神農小時の眼目ですね。だから神農小時がこれ読め、分からないと読めない。近草校は心身なんです。伊勢を研究された伊勢神宮の神主に実は勉強を教わったんです。そしてこの心身を監督でしょうね、勉強なさって、だから常に今、そこのその命が自分の中に流れてる。だからこれは先生が今おっしゃった中今っていうのは神道のすごいところですよ。中今ですよ、永遠の中の今、常に今なんです。すごいですね。すごいです本当に。そう、だからこと心も今のこと心も次のこと心もかつてのこと心も全部払われます。そうなんです。僕はだから先生すみませんこの神道のこの考え方に、神社神道は全部このことを儀礼で来てあるの。だからまずどんな場合でもお祭りは主罰するでしょ。主罰がまさに大祓い言葉です。大祓い言葉、本当は大祓い言葉を創造するのがいいんですけど、それは祝詞よりも長くなっちゃうでしょう。だから主罰がまさに祓い戸の夜柱の神様が私たちを清めてくれる。はいはいはい、すいません今おっしゃって儀礼なんですっておっしゃったんで思い出したんですけど、未来どうなるかっていうと、やはりこれ反発されるかもしれないんですけど、いわゆる一神教っていうのがだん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 こうなくなってきて、宗教も統合されていくんだけど、残るのはやっぱり神道の、はい、儀礼、それから仏教の方の思想っていうのかな、も残るという、だからだから神仏集合の部分が残っていくそうです。だから日本人はこれを融合する力を持ってるんです。近代主義の行き詰まり、近代主義っていうのは自我の確立ですから、これは論理合理の世界、論理合理ももちろん大切、これは守んなかったらルールは崩壊しちゃう。でただし論理合理だけではいかないんです。どうしてかというと対象だから、
自分じゃない、先ほど先生が言った全部自分なんです。だから山も川も大地も木も風も全部自分というのが古事記の主張。いわゆる自分の本体が分かると、山が自分だった、川が自分だった、大地が自分だった、川が風が自分だった、それは対峙するものじゃなくて初めからある命なんです。ここへの回帰なんです。それは真といわゆるここに軸足を置いて論理合理も守っていく。論理合理は否定するものではないと思う。ただしそこが究極ではない。究極は神道なんです。神道ってこの日本人が神王から守ってきたもの、あらゆるものに自分の命を見るんです。他者じゃないんです。だから本当はこの考え方が日本人が世界に発信するなら世界がいわゆる初めに戻るんですと思います。ただなんていう監督の世界ですね。だから暗記の世界ではない。感じる。そう、はい。Don't think, feel. その言語化できない世界を儀礼で伝えてきた。だから神社があって祭りがあるっていうのはすごいことなんです。すごいこと。これが残ってるんです。神岡からずっと。ありえないでしょ。天の岩戸祭祀が八幡の社で行われてる。うん、ありえないんです。だけど我々当たり前に思っちゃう。心理学もいろいろ研究されてきて、本当に一発で深いところに入るのが、一つはトラウマですよね。トラウマっていうのはガンって一回あると次危険だから気をつけろよっていう意味でトラウマはガンって入るんですけど、同じように脳の中の奥深くに入るのが儀礼なんです。だから神道を過ごして